はい、それではね、今日は課題の8つ目、とっくり と、おちょこを作るっていうのをね、やってみたいと思います。でまず使う道具ですね、桶に水張ってスポンジと皮ですね。であとテロプロがこれ220杯ですね。であとは糸と針と竹べらで、今日はねこのねエゴテっていう道具を使います。これを使って、とっくりのね胴体を膨らませるように使いますんでね。で、あと濡れた手ぬぐいですよね、粘土が乾かないように使います。で今日はこの1キロの粘土で、とっくりを1つとおちょこを2つを作ってみたいと思いますね。では早速やっていきましょう。よいしょ。でまずですね、この1キロの粘土を、大体でいいので7対3ぐらいに分けましょう。でこっちのちっちゃい方はこれでとっくりを2つ作りますね。でこの大きい方の粘土で、とっくりを1個作っていきたいと思いますね。まずはねこれをね大体4等分にしましょうかね。よいしょ。で4等分にしたらどうだろう、この中間ぐらいのかな、これをまん丸のお団子にしますね。まあ、これがね底になる部分の粘土ですね。よいしょ。で残りの3つを紐状にしていきます。はい、そしたらね、紐が作り終わりましたんでね、今度粘土組み立てていきます。でまずね最初のまん丸のお団子をろくろの中心に置いて、少しずつね潰しながらなるべくまん丸になるようにね置いていきます。底の厚みはだいたい 1.5 センチぐらいですね。で平らになったら粘土の脇をね締めます。左手の親指で上から押さえながら右手の人差し指で脇をねこう押さえて粘土の密度をね高くする感じです。よいしょ。はい、でちょっと回してみます。でまあこれぐらいだったら大丈夫ですけど、まあ、ちょっとねせっかくなんで深淵にしましょう。軽く線を書いて、でその今書いた線をまっすぐ下に掘っていきます。で一番下をさらって、そうすると、まん丸のね、土台の出来上がりですね。そしたらねここから粘土積んでいきます。でまずね1段目の粘土積んでいきたいと思います。そしたら粘土の先っぽを少し尖らせて、外側と外側が重なるようにね、外側にはみ出ないように粘土積んでいきましょう。で1周回ったらブチュッと切っちゃいます。でしっかり上から押さえてね、で接着します。外側の粘土は下の粘土を上に引っ張り上げる感じですよね。でつなぎ目がしっかりなくなるようにね、くっつけます。よいしょ。今度内側の粘土は上から下にこうなでつける感じですよね。で、例のごとくですね、この1段目の粘土ね接着不足になっちゃうと、まあ、後で結構直せなくなっちゃうんでね、ひびが入ってきたらそのまま割れちゃったりしますんで、まあ、とにかくねしっかりしっかりこうくっつけてね、後でひびが入らないように、しましょうね。こんな感じですね。さあ次ね、残りの粘土積んでいきます。また先っぽを尖らせて、今度ね、お尻の方も尖らせてね。で積み方は一緒ね、外側と外側が重なるように、なるべく広がらないようにね、上に積んでいきますね。で、粘土こう手びねりで作るときとか、まあ、ろくろもそうなんですけど、基本的にね、粘土を薄くするときっていうのは、上に積んでいきますね。なので、形を作る作業と、粘土を上に伸ばす作業って別なんですよね。なので最初からこう形を意識してやっちゃうと、大体ね広がりすぎてねバサッと落っこってうまくいかないっていう形になりますんでね、まあとにかく上に上にねなるべく粘土は積んで薄くしていくっていう意識になりますね。でちょっとここからねちょっと早送りして、まあ残ってる全部粘土をね積んでいきたいと思います。
はい、それではね、粘土が積み終わりましたんでね、まずはこの高さと厚みをね、均等にします。人差し指と親指で脇をつまんで、反対側の親指でこう上から押さえてあげる感じですよね。それでまずはね、しっかり高さと厚みを均等にしましょう。でここをね、均等にしておかないと、この後薄くした後にね、すごくこう形の差が出てきちゃいますんで、なるべくね、薄くする前に粘土の厚みをね、どこもかしこも同じにして、かつ高さをね、一定にできるっていうとね、いいと思いますんでね。はい、でこれで今ね、大体高さとね、厚みが一定になってます。さあここからね、指で挟んで薄くしていきます。ちょっとね、ここ早送りでお送りしますんで、作り方細かいことはね、ビアマグが同じ作り方ですので、細かく見たい方はビアマグの動画をね、見てもらうといいかなと思います。でここからね、ちょっと早送りでやっていきたいと思います。はい、これでね、今全体的にちょっと大きくなったの分かりますよね。厚みがね、どうだろう、6、7ミリぐらいかな。まあビアマグまでちょっと薄くしちゃうと、ここから形変えていくので、薄くしすぎちゃうとこの形変えるときに崩れやすくなっちゃうんでね、まあ、若干厚めでもいいと思うんでね。ではね、ここから今度ね、水つけて伸ばしていきます。はい、そしたらまずね、器全体に水をね、まんべんなくつけましょう。よいしょ。でこれも水不足だとね、滑んなくて指引っかかりますんでね。はい、これで水つきましたよね。でいきなりこう力入れて薄くしようとしないで、まずはね、一番下から上まで軽くこう触ってね、粘土の馴染みを良くしましょう。全体的にまずね、滑るようにしておくとかが大事ですんでね。これで、ね、ちょっと上まで軽く触ってね、粘土の滑り具合を調整したいと思います。はい、これで今ね、粘土表面が全部滑るようになったんで、ここから伸ばしていきたいんですね。で今日とっくり作りますけど、とっくりってこう胴体が膨れて上が細くなってるじゃないですか。でその形は最後に決めますんで、とりあえずね、ビアマグと同じようになるべくこう上に伸ばしていきますんでね、ちょっとその辺見てもらうとね、いいと思います。では伸ばしていきます。はい、これで今ね、伸ばし終わりましたね。でちょっと寸法を測ってみましょう。高さがだいたい15センチで、直径がね、11センチぐらい、まあ、ちょっとビアマグよりは、厚めですけども、均等にね、伸びてるのが分かると思います。で内側はですね、こんな感じ見えますか。底がしっかりあるの見えますかね。この底をね、ちょっと広めに作ってあげるっていうことがね、大事ですんでね。ではね、次はね、この上の部分を少し細くしていきたいと思います。はい、ではね、この上の部分を細くします。でまずね、この細くしたい場所に水をいっぱいつけますね。滑りが良くするためですね。で細くするときは外側の手をこうやってね、中心に寄せていくんですね。人差し指でこう4点で持ってる感じですね。で細くしたい場所をこう触ってるとね、だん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 この触ってる部分が細くなってきます。でこれ結構ね、すぐ水切れしますんで、水切れしたらまたお水つけてね。でここはね、こう焦ってやっちゃうと粘土がやっぱり引っかかったりよれたりしますんで、焦らずにね、ゆっくりゆっくり少しずつね、細くしてもらうといいかなと思いますんでね。でここからね、今細くしていきます。はい、そしたら今ね、ちょっとこう細くなってきたの分かりますよね。で粘土をこうやって細くしてるっていうことは、円周がちっちゃくなるので、ここの粘土が厚くなるんですね。なのでこの厚くなった部分の粘土を少しね、上に伸ばします。ちょっと伸ばしますよ。で今厚くなった部分をもう一回さっきと同じぐらいの厚みに戻してる感じですよね。ちょっと上に伸びましたよね。であとはね、上が結構ガタガタしてきますんで、たまにこの皮をやってね、上の粘土をしっかり締めて、
なるべくガタつきがないようにねやっていくといいと思います。それともう一個、この上を締めていくとですね、中に水分が入っている時に取れなくなっちゃいますんで、もしね中に水分入ってたらスポンジが入る時にこうやって中のね水分をしっかり取っておきましょう。最後に取ろうと思っても取れなくなりますんでね。じゃあね、ここからさらに細くしていきたいと思います。はい、それではね、今またさらに細くなりましたよね。で、今度はここまで細くしたらこの胴体の膨らませをやります。で、この時に使うのがこのエゴテです。で、これ要はですね、手が入らないのでエゴテを中に入れて押したい、膨らましたい場所をこうやって内側から押してあげます。そうすると広がってきますね。で、これね、外側はね、やっぱね濡れてた方がいいんでね、こう水をつけてね。で、ちょっとね、じゃあまずこの辺から広げてみましょうか。こうグーで持ってね、で広げたい場所に当てて外側に押しながら待ってる感じです。そうすると押してる部分がねだんだんこう広がってきますんでね、まあ、広がってきてますよね。これもね、力いっぱいこう押すっていうよりは押しながら待っててあげて、自分が思ってる太さになるまでちょっと手をキープしとくようなイメージでね、ギューッと押すっていう感じじゃなくて押しながら待っててあげるイメージで、ね、そうするとだんだん広がってきますんでね。これで今ちょっとこの辺広がりましたよね。でまたちょっと上の方もやってみましょう。これでこうね、形を微調整していく感じで、とにかくね、エゴテを使ったからつって、このエゴテでこう強く何かをするってわけじゃなくて、このエゴテでこう支えながら外側の手でこう押してるイメージだよね。どっちかというとこのろくろ目の跡が横にこうついてきてますでしょ。なので力を入ってるのがこの左手の方なんだよね。右手のエゴテはただ受けてる内側の支えって感じですよね。どうでしょう、これでだいぶ丸くなりましたよね。で、この時もね、エゴテを使うとね、このエゴテでどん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 こうやって押してっちゃうわけですよ。そうするとね、すごくぶっとくなっちゃって持つ時にすごく持ちにくくなります。まあ、とっくりなんでね、まあ、1号大きくて2号ぐらい入ればいいと思いますんで、太さもね、これぐらいでいいのかなと思いますよね。そしたらね、さらに再度上を細くして、形状をね整えていきたいと思います。はい、それではね、形も良くなったんでね、最後口の部分の仕上げします。まず針で少し切りましょうね。平らにします。よいしょ、これで切れましたよね。で、大体ね、口の部分厚くなってると思うので、まあ、一回皮でね、縁の部分きれいにして、で、もし厚いようだったら、ここで少しこうやって伸ばしましょう。で、伸ばした後に、大体とっくりってちょっとこう、口が外側に広がってますよね。なので、首の太さ調整して、最後に外側にこうちょっと倒してあげましょう。で、こうちょっととっくりみたいになってきますよね。あとはまあデザイン的な問題なので、まあ、どこまで口を倒して自分がかっこいいなと思うところまで持っていくかって感じですよね。であとはまあスポンジが入るように少しこう太めに口作るとかね、こう注ぎ口をこう作ってあげて注ぎやすくするとかね、まあ、その辺はご自分の判断でね、いろいろやってもらうといいと思います。で、これでね、口が完成しました。はい、ではね、とっくりの形できましたよね。まあ、結構こう綺麗なカーブになってると思いますね。このエゴテの使い方がね、結構大事だと思いますんでね。そしたら最後ね、作品下で切り離します。まず一番下にね、竹べらでこう指の引っ掛けを作りますね。よいしょ。で、引っ掛けを作ったら、一番下で糸で切ります。で、今作った引っ掛け部分に指を引っ掛けて、でこのまま怖いようだったら親指で軽く脇を添えてね、持ってあげるとね、綺麗に持てると思います。じゃあね、次はね、おチョコを作ってみたいと思います。はい、それではね、おチョコの方をね、作ってみたいと思います。で、これ最初に、取ったね、300g ぐらいの粘土をさらにこれね、2等分して、2つのね、おチョコを作りたいと思います。で、紐作りで作ってもいいんですけど、まあ、物がちっちゃいんでね、今回ね、玉作りで作ってみたいと思いますね。こういうふうにね、まん丸のお団子にして、ろくろの中心にこれをしっかり据えます。
まあ、要は紐を積むのがめんどくさいとかそういった時はこの玉作りでね大きくない作品なんかはやりやすいと思いますんで、そしたら真ん中にね親指で穴を開けて少しずつこうやってね全体を薄くしていきます。でこの玉作りのポイントはね、最初にね掘りすぎて底がなくなっちゃうってケースが結構多いんでね、なので下まで行っちゃうとね削る代なくなっちゃいますんでね、しっかりこの底の厚みを残しながらねこうやって薄くしていけるといいと思います。じゃあちょっとここからね、作ってみますよ。はい、これでね、グイのみ1個完成です。まあ、結構チャチャチャっと作れますよね。まあ、これぐらいのサイズだったらね本当、まあ、2、3分あれば作れるようになっちゃうと思いますんでね。でまた例のごとくね下に、持ち手を作って一番下でねこう切ってで外してあげるって感じですね。内側もこんな感じね、まあ、結構綺麗にできてますよね。でちょっとねもう1個作ってみたいと思います。はい、それではね、とっくりとおちょこ2つ完成しました。どうでしょう、まあ、結構きれいにできてますよね。で1キロの粘土で、まあ、これぐらいの2号とっくりぐらいかな、それと、グイのみ2つね、作れますんで、ぜひ参考にしてもらうといいかなと思うんですね。で、作る時のね注意事項をもう一回おさらいすると、このとっくり作る時にこの胴体があんまり太くなりすぎないようにね、やっぱ下に落っこっちゃったり、あと使う時も持ちにくかったりしますんで、まあ、ほどほどの太さで押さえてあげるっていうのとね、まあ、あとちょっとこれデザイン的にかっこよくないけど、もうちょっと口を例えば細くして上に伸ばしてあげるとね、もうちょっとかっこいいとっくりになったりもします。であとグイのみの方の注意事項としては、結構ね作ってちっちゃくなっちゃうっていうことが結構多いです。なので、まあ、150g の粘土で一つ作るイメージだと、まあ、そこそこ大きいグイのみ作れますんでね、あのちっちゃいグイのみだともうおかわりいっぱいになっちゃってね、いつまで飲んでんのって言われちゃいますから、まあ、少しね大きめに作ってねグイグイ飲めるような感じで作ってもらうといいかなと思います。でこのとっくりの方ですね、高台を削るときこういうねシッタっていう道具を使いますね。でこのシッタの上にとっくりをこうひっくり返して入れて高台を削ってあげるって感じになりますんでね。なのでちょっと高台削るときもね、特殊ですけども、そんな感じでねやってもらうといいかなと思います。で今日はね、手びねりで、こうとっくりとねグイのみ、手びねりでもしっかりこれぐらいのものが作れますんでね、ぜひね参考にしてもらってねやってもらうといいかなと思います。